私は崖下を覗き込んだ。冬の海と火山岩の崖。むしろ温かみを感じた私は、飛び込んでしまいたい衝動に駆られた。潮風に確かに背を押されていた。狭い都会では、窮屈そうにしている鳥でさえ、この大自然の中では自由に、そして華麗に飛び立つことができるのだ。